けでいいからさ。背筋を伸ばしてみたら？うつむき加減はもうやめにしてよ。せめてあの10年前の粋なジゴロみたいにさ。ねえ、もう少しだけでいいからおしゃれを気にして。地味めはおやめなさいな。こまめにひげを剃り込んで、オーデコロンをつけて。せめてあの15年前の粋なジゴロみたいにさ。いい男だったじゃない。よくモテたジゴロじゃない。自信に満ちていたあの顔、女を口説いたあの目つき、ギラギラした情熱は一体どこにしまい込んじまったの。もう私に飽き飽きしたって言いたいのね。老け込むのにはちょっとだけ早すぎると思うわよ。女のお尻がまだ気になるんでしょ。お気に入りのカフスはどうしちゃったの。ピンクの縦縞のワイシャツも粋なジゴロに似合うわよ。あのコロンの香りで女を引きつけておき、器用な会話でゴマをすり、テレンテクだなあの手口。女の毎日が明けてもくれない、白髪が気になる伊達男。滑ったの転んだの、いつも見えすいた言い訳ばっかりね。あなたのシャツは匂うわよ。よその女の安手の頃、待って待ち抜いて、思いを持ってこの仕打ち。ジゴロが何よスカンク野郎。白髪のじじいにすぐなるくせに、やきもち焼きのワイン好き、レーベルにこだわり、女のタイプにもこだわっていたあのギトギトした男臭さはどこにしまい込んじまったのよ。私にむさぼるより抱きついて離れなかったエネルギー、その気にさせちゃうテクニック。粋なジゴロもこの頃は白髪が気になる伊達男。白髪が気になる伊達男。